I'm costume designer and PR manager for Amaranth Lounge. I know like, the owner, Madame Regine, for a long time as a friend, and he needed like, help. So I started working here maybe like 3-4 years ago. はい、じゃあ私はマダム・レジーネと申します。このアマランス・ラウンジのお店のオーナーをしておりまして、アマランスは17年目の店です。アマランスがどんな店かというと、何かした、あの私たちはゲイで、あのドラッグクイーンでお店に立っていますけれども、お店自体ゲイバーかと言われるとゲイバーではありません。あのいろんな方々、あのストレートの方々がほとんどのお客様なんですけど、もちろんゲイのお友達もたくさんおります。ただあのみんながそこに何かしら自分の夜の時間をこう楽しもう、作っていこうという、そういう気持ちで集まってくるお客様が多く、昔からあのドレスアップそしてメイクアップに関してとても興味があって、あの子供の頃からあの絵を描いてましたね。本当にあの Madame Regine drew simple faces with dots as a child. Then he would put eyeshadow on and make it into a glamorous face. And that's how Madame Regine was born. 私はメイクは早いです。あのまあ出来上がるのに一番早く最速では20分17分っていうのもありました。やって、まあ、通常ですと3、40分なんですけれどもね、あまり長くやるとなんか私たちのメイクっていうのは印象やパッと見その強さが一番ですので、細かいところを細かくやり始めるとなんか逆になんかブレてきてしまいまして、長い間時間をかけたにもかかわらずなんか妙に地味に出来上がっちゃったわっていうこともありますので、私はもう短期集中、ババババババッという勢いで短い時間で仕上げるようにしております。さあ、お化粧したマダム・レジーヌでございます。私そうそう、マダム・レジーヌという名前の由来でございますけれども、He's really funny, and but you know, he's great person, and so many people like comes to see Madame Regine. So like you know, like he's like really popular. より二丁目のより二丁目というゲイのお友達が多くつながったりとかしながら、初めはゲイという形はあまり表に出してはいなかったんですけれども、なんかそうすることによって余計にゲイのお友達、ドラッグクイーンのお友達と強くつながっていくという、そういう不思議なこともありましたけれども、まあいろんな方々がいろんな目的で、そしてただこのアマランスラウンジで過ごすという目的を持って集まってきているお店だと思っています。いろんなものは手に取れるんですけれども、その手に取れるものの、深さのようなものが全体的に平均化してきているような気がします。もっと何か混沌とした景色が東京にはあったんですけれども、それがどんどんと新しいビルに取って変わったりとか、再開発でなくなっていき、そして綺麗な街にどんどんと生まれ変わっています。何か何かを生み出すパワーっていうものは、何か